回のオンラインファームツアーは熊本県八代市東洋町から第2回目、生姜の今回は収穫の様子をお伝えしたいと思います。今回のオンラインファームツアーは一本の木財団さんのサポートによりお送りしております。よろしくお願いします。前回真夏の時に生姜畑をお伝えさせていただいたんですけども、それから3ヶ月半ぐらい経ちまして、生姜が無事に成長してます。で、ほとんどですね、もう収穫は終わりを迎えまして、今日最後の収穫をお伝え、少しなんですけどお伝えできればいいなと思って、こちらから動画配信をさせていただきます。ここは熊本県のちょっと南の方にあって、八代市東洋町という山手の町です。もう山に囲まれた田舎の町です。で、生姜はですね、ちょっと私の後ろに見えてるのが生姜なんですけど、今日はですね、ちょっと収穫作業もあるので、友人にもちょっと撮影を協力してもらいながらお送りしたいと思います。生姜は今こんな感じで成長しまして、収穫期を迎えています。見えますかね、こんな感じで。私たちは生姜をですね、無肥料無農薬はもちろん、畑を耕さないという不耕起栽培という栽培方法をとってまして、それで今年それでというか毎年それで生姜が出来上がりまして、今年も無事に育ってくれまして、嬉しい収穫期を迎えてます。あまり皆さん見ることがないと思うんですけど、生姜の葉っぱで、これ見えますか？ちょっとピンボケしてるかな。これ生姜の花のつぼみです。生姜はですね、夏の作物なので寒さに弱いんですね。なので、もうこの11月入ってぐらいから収穫を始めたんですけども、霜が降りる前にはもう全部収穫を終わりたいなっていう感じで、今収穫をどんどん進めてきました。で、この花が時々、花のつぼみですねがあるんですけど、ちょっと紫色のすごく小さな花がたまに咲くんですけど、もう咲く時期を待つ前にですね、もう収穫を大体してしまうので、あまりお花を見ることはできないです。で、大体生姜から葉っぱの長さは1メートル2、30センチぐらいですかねはあると思います。じゃあ早速なんですけど、もう生姜を今日は抜いてみて、どんな生姜になってるか、どういう
って育ってるかをちょっと見てもらいたいと思います。腕が高いのであれなんですけど、だいたい私と同じぐらいの高さまで葉っぱを成長してます。で、基本収穫はもう手作業です。全部生姜を土から抜いていきます。で、根っこがあるのでちょっとだけゆすりながら。取れましたね。でかっ。これで一株。はい、これが一株です。生姜の。うわまあ、その中は大きい小さいはありますけど、ちょっと待ってくださいね。すごい。すごい立派な生姜ができましたね。これがですね、去年じゃないです。今年の4月に土に埋めた種生姜です。で、ここから芽が出まして、最初にここの部分が一番最初に出来上がってきます。すいません。で、最初にちょっと置きますね。はい。こんな感じで、ここから一番最初に芽が出てきて、そこからですね、生姜がこう分球って言って分かれていきながら増えていくんですけど、この1個目これが隣にできて膨らんでいって、また隣にできて膨らんでいってっていう、だいたい前回お伝えした時は多分この1本に対して 3,4 本ぐらいしか茎が出てなかったので、これぐらいまでしかできてなかったと思うんですけど、それから3ヶ月ぐらい経って今こんな感じで。3ヶ月。はい。植えてからは約半年くらいですね。で、こんな感じで多分土の中から埋まってて出てきました。なるほど。で、もう収穫の時はですね、この根っこはきれいに取ってしまいます。私たち農家の人、生姜農家の人はですね、たまにこの大きい根っこのところを洗って、これをきんぴらにして食べます。根っこも生姜の辛みが結構あります。なるほど。質問が来ますけど。はい。地上部が枯れてしまった地下の収穫物。地上部が枯れてしまってから収穫するとっていうことですかね。ですね、これ今ちょっと葉っぱまだ緑色なんですけど、もう少し黄色くなってからでも収穫は大丈夫だと思います。でもただもう霜の心配が
ここ数日すごく寒くなってすごく霜の心配があるので、霜に当たってしまうとですね、もう生姜がダメになってしまいますので、それを心配して少し余裕を持って収穫してるって感じですね。なので地上部が、あまり枯れてしっかり枯れてしまうまで待つっていうのはどうかと思うんですけど、ある程度こうちょっと葉っぱの色がこう黄色くなってくるとか、全体的に色味が、葉っぱの色が薄くなってきた頃が一番収穫期ですけど、もう寒さにはとにかく弱いので、霜が降りる前には収穫してしまうっていう感じですね。そうですね、凍結したらやっぱ夏の植物なので寒さにはとにかく弱いんですよね。なのでもうすごい寒波が来る前には収穫を終わってしまいたいっていう感じで私たちは進めてます。でここは日陰なので特に寒さも来やすいので余裕を持って収穫していく感じです。で普段はですね主人が大体抜いて、私はこの葉っぱを切る係なんですけど、私たちの場合は生姜は収穫してで、出荷先にご注文があればその都度出荷していくっていう感じなので、茎をですねもう切っておいて貯蔵庫に保管しておきます。でもこのだいたい根元ぐらいからですね、茎はこうやって切っていきます。生姜の生えてるところを見たことない方の方が多分世の中では多いと思うので、生姜ってこんなに一塊一株が大きいんですねってよくびっくりされるんですけど、様々品種によっても様々だとは思うんですけど、だいたいスーパーで売ってるのはこの一かけぐらいですね。こんな感じで収穫です。でこの種生姜も全然食べれますので、私たちはこれも保管して、私たちは自分たちで加工品も作ってますので、加工するものに使ったりとかもします。で来年の4月にまた生姜を植えるときに貯蔵して、今から半年間寒さに当たらないところに貯蔵するんですけど、それを貯蔵しといた生姜をまたこの辺一株ポキッと割ってこれぐらいの大きさにしてからまた植えていくって感じなので、自家採集というか、自分たちで育てた生姜をまた種にして、半分ぐらいは出荷してっていう感じのサイクルをとってます。来年のために種生姜を確保されたりするんですかっていう質問が来てますけど、そういうことで、はい、そういうことです。やはり来年もちゃんとできるためにある程度見極めて良さそうなところをチョイスして、ここら辺が種生姜にしようって決めてから収穫していきます。来年も同じ畑を使うんですか？いや、ここはですね私たちはもう2年一作にしてまして、来年はここは1年草ぼうぼうになります1年お休みにしてもらいます。1年ごとにリセット、自然にリセットするためにも、この今半分ですね終わってる状態があるんですけど、
このままの状態でもう1年間お休みしてもらって、また再来年はい。ここをまた草刈りして植えていくっていう感じです。はい。はい。で、せっかくなので今日は自宅に貯蔵庫があるんですけど、貯蔵してる貯蔵庫も見てもらおうかなと思って、今からもう車で 1,2 分ぐらいなんで貯蔵庫の方に移動していきたいと思います。はーい。みっちゃんは。みっちゃんは。こんにちは。主人です。一株だったのね、これね。はい、一株でした。ちょっと割れてしまいましたが。オッケーです。戻る。おむつ。ありがとう。だいたいもうほぼほぼこっち側からこっち側まで収穫は終わって、あと少し残ってる感じです。で、皆さん生姜を買われてですね、よく持たせられないんですって、生姜をダメにしちゃうんですって言われる方とかもすごいよく聞くんですけど、お話を。よいしょ。生姜はですね、結構皆さん冷蔵庫で保存されると思うんですけど、冷蔵庫はダメです。自宅でもですね、私たちがおすすめしてる生姜の保存方法としては、できればというか、私たちがおすすめしてるのは土付きのままの生姜をまず購入されて、でそれで保存するんですけど、新聞紙とかにくるんでもらって、で少し新聞紙を湿らせて、で発泡スチロールの箱とか、あとクーラーボックスとか、少しこう密閉できるような箱があればそれに入れてもらって、冬の間はですね、特に寒さに当たらないように暖房をつける部屋の端っことか冷蔵庫の上とかですね、もう暖かい場所にとにかく置いてもらったらですね、春先とかまで全然生姜持ちます。後期栽培とのことですが、休耕時に雑草が増えないように葉っぱでマルチしているように見えますが、いかがでしょうか。草のマルチはですね、もうずっと土がむき出しにならないように、草のマルチはずっとしてあります。なので収穫した後もしっかり草をかぶせた状態で戻しておきます。土が裸にならないようにですね。で、草はですね、生えたい分だけ生えてくださいっていう私たちのポリシーですので、必要なとこに必要なものが生えてくるっていう感覚でいますので、草が生えすぎないようにマルチをしているっていう認識はないです。土がむき出しにならないように、微生物の動きがですね、活発のままでいられるように草のマルチをしたままにして、そこから冬の間はほとんど草は生えないので、これから春になって夏どんどん草が生えてきたらそのままにして1年間放置しておくって感じですね。はい。
で自宅の貯蔵庫に来ました。ですね、貯蔵庫はこんな感じなんですけど、もう収穫した生姜がですねコンテナに詰められてこうやって入ってます。で中は今外の気温は12度ぐらいなんですけど、中は17度あります。でとにかく寒さに、何回も言いますけど、寒くならないようにですねして、寒くならないような場所で保管します。でここの貯蔵庫はちょっと分かりにくいかもしれないんですけど、工事用のですね大きい U 字工を逆さまに置いてありまして、でその中にこの住宅とかで使う断熱材を少し引いて、でさらにこれ自体 U 字工自体が、土の中に埋めてあります。それすることで、湿度も保たれますし、でこの電熱線っていうのを貼ってありまして、冬の間ですね、温度計が13度以下ぐらいになりそうな時はこの機械が動いてくれて、温度を保ってくれるって感じです。なので、冬にここに入るとさらにあったかいです。今日はですね、さらにちょっと時間がもうあれなんですけど、生姜を明日イベントもあるので、生姜を使ったお菓子をお見せしようかと思って準備してますので。はい、はい、あちらは私もともとお菓子屋さんをしてましたので、こっちが本業だったんですね、昔は。でそれを利用というか利点を生かしてですね、今イベントの時にはなんか生姜の美味しさをこう伝えられるためにもお菓子にしたらもうちょっといろんな人に知ってもらえるかなって、季節のものと合わせたりしながらお菓子を作ってます。で今日は今ピーナッツが落花生がですね自宅で採れてますので、これを使ってお菓子をですね一品ビスケット、スコーンに似たビスケットを作ろうかなと思いました。で材料は、私は全粒粉とかボリボリしたやつがすごい好きなので、全粒粉ですねとオーガニックシュガーとベーキングパウダー、それから、これはヨーグルトですねとピーナッツ刻んだものと、これ生姜なんですけど、生姜は、ジンジャーシロップを作った残りですね。なのでちょっと甘く煮てありますけど、それを加えて作っていきます。あと菜種油ですね。も
簡単なんです。これ混ぜていくだけで。さつまいもは収穫後に熟成させて甘みが増しますが、はいはい、生姜は掘りたてが一番美味しいのですか？ですね、生姜は新生姜って言われる掘りたての時期はまだみずみずしくてですね、すごいフレッシュな感じです。でだんだんですね熟成されると、今日まだ白っぽかったと思うんですけど、生姜あれがこう3ヶ月ぐらいするとですね、だんだん白っぽさが抜けてきて、貯蔵庫の中で貯蔵されることで、で生姜は辛みが増します。あ、はい少しこう筋張ってきて、今日見た最終的には今日見た親生姜のような色合いにだんだんなってきます。なので今のうちは、フレッシュさを味わいながらだんだん熟成していって、生姜本来というか生姜の辛みを味わったりしながらですね。でそうだ、生姜はですね意外と水分が多い植物なんですよ。なので湿度と温度をしっかり保ってもらって保存すると、ご家庭でも保存が効きます。今ですねヨーグルト以外の材料を混ぜました。で菜種油が入ったので、油をこう均一にするためにですね、少し合わせます。しっかり保ってというのはどのくらいですか？水分ですかね。生姜の好きな温度気温帯は湿度は15度から20度の温度で、湿度 90% ぐらいですねなので新聞紙にくるんで、その新聞紙をしっかり、湿らせて、でそれが乾燥しないように発泡スチロールの箱とかに入れておいて、使う時に一節ずつぐらいこうポキッと折って洗って使うっていうのが一番持ちやすいです。で春になるとだんだん生姜の新芽が出てきます。生きてますので、そうするとまたそれを植えることもできますし、新芽もすごい辛みがなくて美味しく食べれます。なんか農業をですね始めるにあたって、結構よし農家になるぞって思っても、なんかあれも必要だこれも必要だって思う方もすごい多いと思うんですけど、機械が必要だとかで、機械も安いもんじゃないので、それでなんか諦めたりとかする方とかも多いと思うんですけど、不耕起栽培の利点の一つだと思うんですけど、すごいもう道具がスコップと畝を立てるための最初のスコップと、あと草刈りするための草刈り鎌があれば誰でも始めることができる農業作物の栽培方法だなって思ってて、なのでなんかそういうやり方がこう知れ渡るとですね、農に携わりながら生活できる人も、なんかハードルがすごい高いなと思ってても、それができる人も増えるんじゃないかなって思ってて、なんか農業って多分100年
戦前からちょっと戦後ぐらいの間はどの家庭でも行ってた仕事というか営みだったと思うんですよね。でもそれが今はなんか逆にこう難しいものに少しなってきてるけど、なんかそういう栽培方法があるっていうことを知ってもらえるとですね。また後期栽培の利点は最初に耕さなくてもいいので、本当に荒れた土地でも喜んで使えるというか最初に草刈り機はですね、やっぱり草刈りするのに、まあ狭い範囲だったら鎌でできると思うんですけど、少し広い範囲になると草刈り機とかの道具が必要になりますけど、生姜から自宅で生姜湯を作る方法があれば教えてください。生姜湯は、飲むシロップの方ですかね。体調が悪くなりかけた時には生姜湯を飲んで健康を保っています。市販品です。ああ、生姜から自宅で生姜湯を作る。多分生姜湯は本物の生姜湯っていうか、私はあんま飲んだことないんですけど、くず粉が入ってると思うんですよね。くず湯が入ってて、だからそれは飲んだことはないんですけど、うちではシロップを作ってそれをお湯割りにしてよく飲んでますけど、シロップはですね、もう生姜と同量のお砂糖を入れて、できるだけ水は入れない方が濃いめのシロップができるので、スライスしてもいいし、すりおろしてもいいし、それを入れてもらって、まあ、弱火で30分ぐらい煮てもらって、でこしてもらって、そしたらシロップができますので、それをお湯割りにして飲むのはすごいいいんじゃないかなと思ってます。で、その絞ったカスがですね、こういうお菓子に使えたりパンに使えたり、料理生姜焼きする時とかもうお砂糖も入ってるので、お醤油とそれとお酒と合わせて使ったり、あとはなんだろう、なんかとにかく何でも使えます、はい、冷凍しておくとですね、いいです。絞りかすを、はい、絞りかすもう絶対捨てないで、であとですね、なんか生姜の皮むく方結構多いと思うんですけど、お料理の際に、生姜は皮に一番栄養成分があるので、特に無農薬の生姜であれば皮ごとぜひ使ってください。でもどうしても皮が気になるっていう方はですね、皮を剥いてその皮も捨てません。でその皮をバットとかざるとかに並べて天日で干しておくとですね、 2,3 日ぐらいするとカラカラに乾きますので、それを洗濯ネットとかに入れてですね、お風呂に入れるとすごいよく温まります。冷え性の人とか、私はだいたい毎晩生姜風呂に入ってますこの生姜を加工品を作る時にですね、どうしてもなんかくずになるような生姜が出てきてしまったりするので、それで生姜風呂をして中も外からも温まるようにしてます。ちょっと喋りながらやってたんでなんですけど、だいたい1.5 センチぐらいの厚さまで広げて切っていって焼きます。ちょっと今日は時間がもうあれなんで中途半端なんですけど、途中までしか入れないんですけど、生姜はですね、本当に捨てるところがなくて、さっきの
さっきは畑に置いてきましたけど、葉っぱの部分もお茶にしたりして私たちは飲んだりもします。すごいありがたい植物だなって本当に思います。熟成するとまた辛みが増して良さが増すし、種にした生姜もまた食べることもできるし、大体こんな感じですね。はい。はい。なんか新しい質問が。はい。ちょっとこっち。福岡正信さんの自然農法という本を見返したら、農薬なしで作れる野菜として生姜が紹介されていました。あ、そうなんですね。すごく有名な方ですもんね。あとはこれぐらいの大きさにですね、もうこれは好みです。大きさ、サイズ、形、型で抜いてもいいですし、こんな感じで鉄板に並べていって焼く感じです。で焼き上がったのがですね、これです。今田舎ではですね、もうやはりお年寄りの方が増えてしまって、耕作放棄地っていうもう放棄された場所がですね、どんどん増えていってる状況です。でそんな中で不耕起栽培っていうものはすごい光のある栽培方法だなって思ってて、とにかく道具がいらない、大きな道具がいらないので誰でも始めることができるし、こう外から何も持ち込むものがないっていう方法なので、そこにあるものだけでできると思っててそれがこう一般的というか、もっともっとこれから広まることで、この耕作放棄地も減るし、そういうところにやってくるイノシシとか鹿の被害も減ることができるし、こういろんな人が農業を始めることもできるし、いっぱいいろんな利点があることで、こう社会がさらに持続可能になっていくんじゃないかなって今は思ってます。なかなか栽培の方法、仕方についてはですね、このオンラインではなかなかこう説明の時間が足らずに、お話だけでは伝わらないと思うんですけど、今はインターネットとかですね、本とかでいろいろ調べることもできますので、ぜひ、調べたりして、なんか近くでやってる方がいたら話を聞いたりされるのもすごいいいんじゃないかなと思います。なんかドタバタとお伝えしたんですけど、もう40分ぐらい45分ぐらいになってしまったので、今日はこれで終わりたいと思います。はい、ありがとうございました。またどこかで